私、団子っ鼻がコンプレックスなんだ。そうなんだ。辛い。なんでこんな鼻で生まれてきたんだろう。そんなに気にしなくても大丈夫だと思うよ。気にしないなんて無理だよ。だって私、ブスなんだよ。いや、私の気持ちも考えろよ。お前の顔で落ち込まなあかんなら、私はどれだけ落ち込まなあかんねん。もう無理だ。必死で貯金して、整形するしかない。いや、お前ら美人が整形してより美人になったら、私たちブスはどないなんねん。格差すごいことになるやろがい。もう無理だよ。うん。まあまあまあ、気にしすぎだよ。いや、もうこの顔で幸せには絶対になれない。いや、お前が幸せになってくれな、こっちの希望なくなるね。私、学校一のイケメン伊集院隼人くんがずっと好きだったの。まあ女子はみんな隼人くんのこと好きだもんね。でも私の顔じゃ付き合えないよ。私なんて付き合えてもキモヤマくらいだよ。いや、お前でキモヤマならわしどないなんねん。その辺のオスの野良犬か。せめてキモヤマのワケくらい残しといてくれよ。信子ちゃんのことも羨ましいよ。は？私のどこが？だって信子ちゃんは身長も高いし、ジャンプ力もあるし、握力も80キロオーバーで、フィジカルと体幹も恵まれてるし。いや、レスラーやん。レスラー褒める時の言い方やん。ちょっといいかな。あ、伊集院隼人くん、どうしたの？実は告白したくて来たんだ。へ、なんやー、よかったやん。信子ちゃん。え、わし君が好きだ。付き合ってほしい。へ、そんな。いや、絶対これ罰ゲームやろ。おい、騙されると思うなよ。何年この顔やってると思っとんねん。おい隼人。え、罰ゲームとかイケメンでも許さんぞ。髪の毛全部むしったろか。え、フィジカルの差見せつけたるぞ。おい、いや、罰ゲームなんかじゃない、本当に好きなんだ。え、マジなんか。付き合ってくれるかな。ハヤト、嬉しいで。せやけど、あんたとは付き合われへん。え、なんで？わしは恋愛よりも友情の方が大事やと思ってるからさ。なあ、桜子。信子。そっか、振られちゃったか。だったらハヤトくん、私と一緒にデート行かない？そう、それでええねん、それで。どうせこっちは慣れっこや。これが社会の縮図やで。